待たせをいたしました。横浜線橋本方面各駅停車八王子行きです。この電車先ほど強風のため速度を落として運転を行っていた関係で約3分ほど遅れております。お急ぎのところ電車遅れまして申し訳ございません。次は小淵お出口左側です。まもなく小淵です。次は淵野辺お出口右側です。淵野辺です。
次は矢部俺口右側です。まもなく矢部です。次は相模原お出口左側です。まもなく相模原です。